ふるさとやどちらを見ても山笑う。正岡子規。山笑うは春の山のことを言います。木々が芽吹き、桜や山吹などの色とりどりの花が咲き始めた山は確かに笑っているかのようです。ちなみに万緑の夏は山滴る、紅葉の秋は山装う、そして木々が葉を落とす冬は山眠ると言います。山に囲まれたふるさと、どこを見ても春の山が目に飛び込んできます。共に春を迎えた人と自然が呼応しているのです。ふるさとやどちらを見ても山笑う。